番谷繁というところ、ツーアウトランナーなしとなっています。打ちつける雨の中、その溜まってきた水に西村の姿が映るようになってきました。そうですね、だいぶ光ってきましたもんね、はい、マウンドもちょっと投げづらそうですね、まあ、こういうコンディションですから本当両軍の選手に、まあ、アクシデントが起こらないこと、あ、今川口コーチが一旦マウンドに行きますね、まあ、両軍の選手に怪我なく今日のゲームが終わってほしいこのコンディションにはありますが、あ、今そのマウンドの状態を川口コーチが確認しに行きました。ちょっとグラウンドもさすがにこの雨の勢いですから水が浮いてきました。まあ、打つ方もね、はい、投げる方も大変ですよね。2ボールです。この西村も先ほど投げた山口も中8日の登板です。久しぶりの登板をきっちり締めくくりたいところ。そして沢村にとっていますと2試合連続の勝利が見えています。サードの前、村田が一塁にしっかりと送りました。ジャイアンツリーグ戦最下位の初戦を白星で飾りました。2年ぶりの前橋でのゲーム、ジャイアンツが阿部の2本のホームランもありました。そして沢村が前回の完封勝利に次ぐ2試合連続の勝利、これで沢村は4勝4敗と自らの星を五分に戻しています。ジャイアンツはこれで勝って今シーズンこれで5連勝4度目になりました。今シーズン4度目の5連勝を飾ったジャイアンツが明日は東京ドームに帰って、明日からまたドラゴンズを相手に2試合戦います。大変な雨がちょっとこの試合最終9回に降ってきてしまいましたが、それでもこの雨の中最後まで見届けたファンの皆さんにジャイアンツは勝利を報告することができました。もうこれ本当にファンの皆さんもお気をつけてお帰りいただきたいというくらいの雨になってきました、はい、大変な雨の中ではありますが、ジャイアンツ原監督をはじめとするナインが今前橋のファンの皆さんに挨拶をしてベンチに下がります。沢村今シーズンの4勝目、自身の星を五分に戻しました。そしてジャイアンツは今シーズン4度目の5連勝です。この前橋のグラウンド上、これからヒーローインタビューが行われるところですが、まあ、ファンの皆さんはやはりこのヒーローインタビューまで見て帰るというところになると思います。